皆さんこんにちは、中川瑠璃、小学5年生の10歳です。よろしくお願いします。と私は昨日ちょうど学習発表会があって、その時に5年生はリコーダーを2曲演奏して、あといろんな楽器使う、演奏器楽演奏を1曲やって、その時にリコーダーの時、そのあまりルリンリコーダー得意じゃなかったから、すごく緊張してて深呼吸をしようと思って、その口笛、違う、リコーダーを口につけたまま、その深呼吸をして吐いたらリコーダーって音が出るじゃないですか。それで深呼吸をして吐く時に、その緊張してたせいか、その時に口つけてたから音が鳴っちゃって、ピューみたいなちょっと震えた音が鳴っちゃったから、その時に多分誰がそのリコーダーで音を間違えて出しちゃったかは分かんなかったと思うんですけど、その絶対誰かが出したっていうぐらい大きな音で出しちゃったから、そのルリンはすごい恥ずかしくなっちゃって、そのリコーダーの2曲目で失敗しちゃったんですけど、2曲目の曲はほぼ全部間違ってしまいました。あと器楽演奏で、YOASOBI さんの怪物っていう曲をやったんですけど、器楽演奏でやるとすごいテンポ速くて、そのルリンは小太鼓がずっとやりたかったから、たまたまじゃんけんで勝って小太鼓になれたんですけど、小太鼓って連打のところがあるんですよ。そこの連打のところがめっちゃ速くてできてなくて、その本番の前々日までがずっとできてなくて、前日の放課後を居残りしてる時にやっと音に合わせてできるようになったんですけど、あとは本番のリハーサルがあるから、その時に体育館でできたらいいねって友達に言われて、頑張ってそのリハーサルの時にやったらぴったりと合ってやることができて、そしたら友達にも、その見てくれてた先生たちにも全員に褒められたから、自信を持って本番やろうと思って、自信を持ってやれたから、その時に本番はちゃんとピット、ピットじゃないですね、ピン、しっかり合って音を外さずにぴったりと連打ができたのでよかったです。皆さんは連打をもっと早くできるよう、ルリンは連打がママに帰った後にできたって聞いたら、あ、できたよって言ったら、連打全然遅かったよって言われちゃったので、ルリンはもっと連打を早くできるように頑張ろうと思いました。それでは今日歌う曲聴いてください。カレンダーガール。ドキドキの潮騒。